お疲れ様です。トウコです。初めての画角、東京での展示が終わって、でその展示期間中は千葉の実家に滞在してました。初めてのギャラリーでの展示だったから、設営とか搬出、材料も体験してみたくて、まずに行ってきなよと言っていただけて帰省をしたって感じ。その展示がマジでいい経験すぎてありがたみって感じでした。2023年の秋ぐらいにキャンバスに絵を描き始めて、でこれだっていう自分の方向性みたいなのが見つかったので、今ひたすら作品数を増やしていこうっていう段階だったんだけど、そのタイミングでそのギャラリーの方から展示のお声掛けをいただきまして、だからようやく自分の作品が人に見てもらえる段階になったのかなっていうか、だからすごく嬉しかったです。ギャラリーの展示に参加して学んだことがあって、そのアートとイラストの違いについてご教授いただきまして、で私の作品はどっちかっていうとアートの方だねって言っていただけて、私もうすうす自分ってなんかイラストレーションの方じゃないのかもなって思えて、キャンバスの絵がどういう仕事に結びつくかとかあんまり想像できなくなっちゃって、これはアートだねって言っていただけて本当に救われました。だから自信を持って丁寧に自分の作品を作っていこうって思いました。なんか私さ、自己肯定感が低すぎるあまり褒められたりするともうありがたみでさ、意識が飛びそうになるありがたみ申し訳なさで飛びそうになるんだよね。だから今回いろんな方に絵を見ていただけて、直接さ感想をいただくとさ、すげーって私のために言葉を紡いでくださってるみたいな感動。私はちょっと自己肯定感が極端に低いからその自己肯定感の話、絵のテーマが決まったなって思ったタイミングがあって、で私の絵のテーマって何かっていうと、私のことを理解してくれて私の話をまっすぐ聞いてくれる女の子っていうのがテーマだなって思ったの。どうしてそう思ったのかっていうと、私がすごく辛い時があって、その時にもう私の話なんて誰も聞いてくれないし、そんな風にすごく思った時があって、涙でこう視界がにじみながらさ女の子を描いていたら、その私の女の子が私をまっすぐ見てくれてることに気づいて、ちゃんと真剣な表情で私のことを見つめてくれてる。そのことに気づいた時すごく励まされたの。私のことを理解してくれる子は私の中にいたんだと思って、私が生み出してる女の子だから、イマジナリーフレンド的な風に思えてきて、私は私の女の子に対して私の理解者であるって思えるんだけど、多分他の人が見たら睨んでるとか怒ってるとかそういう風に見えるんじゃないかなって思ってて、基本的に真剣な表情だからそういう風に感じる方がいるんじゃないかなって思ったんだけど、その完全に自分のテーマが伝わらなくてもいいんだって、伝わる人に同じ感情を持っていただけたらいいんだよっていう風にも教わって、私のその心の奥にある感情としてちょっと怒りもあるのねなんだろう、この世界にそういう怒りが正直あるから、そういうのがにじみ出てはいるのかなってその展示期間中に思ったりした。なんかこういうのってバリバリ仕事できるようになってから言えよって気がしてきちゃうで、私今まで青山塾卒業してからずっと青山塾で1年間習ってきたことを復習しながらいろいろ絵を模索してたんだけど、次の段階は習ったことを忠実に守るんじゃなくて、もう一段階上のオリジナリティを出していく段階になったのかなって思って、武道とか茶道の世界にそういう単語があるらしくて、宗派理っていうんだけど、守る、破る、離れるがあるらしくて、真理にたどり着いちゃった系みたいなだから次の目標は破るでいきますね。あとなんだろう、
頑張って在庫もしたんだけどさ、いや私ほんとマジでコミュ障の極みだよ。マジでちょっと自分には甘いんですけど頑張りました。なんかだんだん人が自分の絵を見た時に気になるポイントが分かってきて、私のキャンバスの絵って全部絵の具とアクリル絵の具と筆で描いてるんだけど、その黒い線がもう絵の具で描いてて、絵の具と筆で描いてて、でそこがなんかペンで描いてるのかなって思われたりするみたいで、だからその最初の声かけとして全部アクリル絵の具と筆で描いてますって言ってた合ってるこれ私なんかちょっと今回の展示作品でいっぱいいっぱいだったっていうのがあって、グッズとかジンとか全く作れなかったの。だからそれが反省点かな。考えたこともなかったけど、自分の世界観のファンを作るとかコミュニティを作るっていうのが大事みたい。とあるグループに参加したらその自分のファンの方が見に来てくれるとか、そういうことがあるみたいで、いろいろ学びがありました。ちょっとなんでこんな今日おめかしをしているのかと言いますと、着ていく場所がないからです。着ていく場所がないので全世界にお披露目させてください、この可愛い洋服を。じゃあちょっと夏の思い出振り返ってく。ちょっとさちいかわにハマりました。実家にちいかわの漫画が全巻あって、で私正直ちいかわみたいなテンションだったんだけど、漫画を全部読みました。めちゃくちゃ面白かった。あれさマジさ魔法少女まどかマギカだったんだけど、なんでさ誰も言ってくれなかったの。これはゆるキャラ界の魔法少女まどかマギカだよって、なんで教えてくれなかったの。そう紙でちゃんと読んだのね。ちいかわさんほんと何も知らずに読んでてってなったシーンがあって、でそれって紙でしか味わえない体験だったの。だからもう衝撃受けちゃった。普通に春日だったよ。鈴宮春日の憂鬱だったよちいかわたちさ結構大変な暮らしじゃん。だから応援の意味でグッズ買いたくなっちゃってガチャガチャとかめっちゃ回しちゃったあと夏何したっけ。みんなさ中央線行ったことある適当質問。チーバくんの体の一部に住んでたからあんまり中央線に縁がなかった。兄夫婦が中央線沿いに住んでるから泊まりに行ったの。一日フリーの日があったから、国分寺とか西荻窪行ってきました。一人ですっごい楽しかった。マジで来世は中央線沿いに住みたいって思った。このね直接店になって感じこの西荻窪で食べた熊本ラーメン美味しすぎて、ひごもんずさんっていうんだけど、ちょっと外でご飯食べるの緊張感走るタイプなんだけど、もう美味しすぎて全然食べれた。でお姉さんもそのおしゃれめっちゃおしゃれなの。私の憧れ系なんだけどさ、だからねいろいろ吉祥寺とか高円寺を紹介してもらって、古着とかカフェとか雑貨屋さんとか見てめっちゃ楽しかった。中央線って素晴らしいね。吉祥寺とかさそりゃみんな住みたいよって思った。なんかその可愛い雑貨屋さんももちろんチェーンっていうか、ザラとかもあったしさ。あとほらこのカフェ行ってみたくて行きました。絵本みたいなカフェ可愛かった。どういう歴史があってさ吉祥寺ってあんな住みやすい街になったの。住みやすくておしゃれで今また行きたいもん。なんかちょっとさ私即座に爆買いモードとかできないタイプなのね。この本欲しいなみたいな本を見送っちゃったりしたからプチ後悔してます。であとはピューロ行きました。ピューロランドみんな行ったことある？私さマイスイートピアノちゃんがもうこの世で大好きなの大好きな生き物なんだけど、ピューロに行きたくてしょうがなくてさ、可愛い歌舞伎も見に行けてカオスでした。褒めてます。ピューロってこうディズニーとかと違ってさ程よく文化祭感があって手作り感があってさ、それもまた可愛いポイントで、キャラグリレジデンスも行けて、で私プリンくんも大好きなんだけどさ、マフィンにも会えて、着ぐるみと写真撮るときってしゃがんだ方がいいんだなって学んだ。見てこれマフィンのお尻の印を見せてもらってるところです。楽しかったな。なんか私サンリオの企業理念が大好きなんだけど、サンリオの企業理念って
みんな仲良くなのね。でそのピューロの章とかみんな仲良くがこうめっちゃ根底にある感じで、ミラギフっていう章があってさ、その章って、みんなでこうワイワイ楽しく歌ってたらさ、闇の女王がやってきて、でみんな闇の女王を倒そうって流れになるんだけど、キティちゃんがさちょっと待ってっつって、正直さうちらだってさ暗い時あんじゃんって、いつも元気なわけじゃないじゃん、光を見たくない時だってあるじゃんってだから闇ってうちらなんよってキティちゃんが言ってね、もう闇を倒すんじゃなくて受け入れようって言ったの。めっちゃよくね。 INFJ なんで争いは本当に嫌なわけさ。他のね映画とか見ててもさ、やっぱ倒す流れになっちゃうのかって、で敵死ぬじゃんみたいな、ちょっと悲しくなっちゃうの。でもこう受け入れるとかさ、共存するみたいな、みんな仲良く、そのテーマがきちんと込められていてすごく感動しましたもちろんそのいろんなメッセージが含まれてるみんな仲良くなので、ちょっと見てこれやばくないですか。シナモンのティッシュボックスなんだけどさ、見えるかな、おねんねしてんのやばくない？これもうかわいい、ってなる気をつけないと握りつぶしちゃいそう。そんな感じか。楽しい夏を過ごせました。集中して絵を描きたいと思いますので、これにてありがとう。